そしたら僕知恵熱が出てしまって、その後もう顔真っ赤になっちゃって、頭くしゃみ出ちゃった。やばい、ミュートできなかった。忘れろビーム喋ってる途中でくしゃみ出た。最悪、やめてよやばい、助かられてる。ラデンちゃんは助からなかったのに、なんでだよやだ、聞かなかったことにして。